次は栄、京線、名鉄瀬戸線ご利用の方はお乗り換えです。サウナ&カプセル富士栄店、健康診断人間ドックの医療法人九州会スタイル会社、パチンコスロットのキングカットサウナ&栄住吉店、診療会社の日だまり心クリニックサンシャイン